それがいい感じで演奏させていただきましたオープニング曲で、ローラさんがこんな感じでやらせていただきます。それでは続きまして、ベラティという曲、非常にですね、明るいいい曲ですね。おめでたい席なんかでもよく演奏される曲です。それではお聴きください。ベラティ。ありがとうございました。今のリズムがですね、先ほど言いましたクエッカというリズムですね。ボリビアの方でですね、ポリ曲で踊るんですけれど、日本だとちょっと踊りづらいリズムだから、ちょっと手拍子も入れづらいかなっていう感じですけれど、向こうでは非常にね、流行っているリズムです。クエッカというリズムでした。ありがとうございます。それではですね、皆様がよく知っている、フォルクローレというと、この曲、これぐらいしか多分皆さん、わっ、高いっていうか、これ聞けば大体、あ、こんな感じのフォルクローレっていうんですねって感じで分かると思うんですけれど、コンドルは飛んでいくという曲を演奏させていただきます。これぞフォルクローレです。
でちょっと簡単に、楽器の紹介、皆様ね、多分ほとんど見たことないような楽器が並んでるんじゃないかなと思いますけど、一番向こうからのサンポーニャという楽器ですね。はい、サンポーニャですね。風のような音がするサンポーニャという楽器です。はい、次ケーラ、縦笛みたいなやつですけれど、お願いします。ケーラ、主に旋律を演奏したりします。これが普通に使ってるのはサイトをまとめるやつがケーラといって長いのもあります。これはサイトがあれなんでケナーチョと言います。いろいろ種類があります。そんな音がします。楽器の紹介はね、後ほどさせていただきますけれど、中央に素敵な女性、美人な女性がいるんですけど、ボーカルもやります。素敵な衣装を着てるんですけれど、ジョランド・セフェという曲ですけれど、この題名聞くと皆さんどんな曲かなと思うんですけれど、日本では「ランバダ」という曲でですね、流行りました「チャララララ」という曲ですけれど、もともとボリビアのですねカルタスというグループが作った曲が、盗作されてどんどん盗作されて日本にも流れてきて、そういう曲になったんですけれど、もともとはボリビアのカルタスというグループが作った「ジョランド・セフェ」という曲です。民族衣装にね、素敵にこう身にまとってますけれど、歌っていただきます。準備はいかがでしょうか。今化粧直しをしてます。
ランドセフェ、という曲でした。皆さんもね、なんとなく、あ、この曲かって感じでね、納得されたんではないかと思います。それではね、今、楽器紹介で、ギロという楽器、ちょっとなんとなく聞いたことあるなって感じの、ギっていう音ですけれど、ちょっと打楽器系を紹介させていただきます。これがギロという楽器ですね。こんな感じの洗濯機みたいな感じですね。なかなか軽快なね、リズムをこれでね、取ることもできるんですね。はい。それではですね、曲の方また次に行かせていただきます。次はですね、これからまた紹介しますけど、ギター、チャランゴ、ケーナ、サンポーネや打楽器、それぞれがですね、ちょっとずつ、活躍していく曲で、これも日本人のね、金銭にちゃんとなるんじゃないかなっていう、すごく気持ちいい旋律になってます。どうぞお聴きください。草吹きの家です。あ、ちょっと間違えましたね。花祭りという曲でした。次はね、先ほど急にですね、曲順を上からしたものでしたからね、ちょっと聞いてなかったのかな。すいません、花祭りという曲です。皆さんね、手拍子、足拍子、ぜひぜひ、お願いいたします。一人で恥をかいてしまいました。それでは花祭りという皆さんもなんとなく知っている曲だと思いますので、手拍子よろしくお願いいたします。私たちミルカですね、東部地区、長泉、三島、沼津近辺でですね、本当に職業も年齢も性別もみんなバラバラなんですけれど、毎週会議に集まりまして練習して、呼ばれればお祭りであるとか、
いろんな施設なんかでね演奏させていただいてます。で初心者なんかもどんどん来てくださいって感じでウェルカムでやってるんですけど、今中央でチャランを弾いていただいたムグサっていうんですけれど、先ほど一部でも紹介しましたけど、本当に始めたばっかりで、本当に今日が初めてのステージって形でデビューさせていただきました。皆様もねいろんな楽器ありますけど、やりたいなと思ったらぜひ入学ビーガーのホームページから入ってください。よろしくお願いいたします。はい、それでは続きましてちょっとですね、次の曲は歌物でリズムもね喧嘩祭りというやつなんですけど、このリズムに関して詳しいサピートさん説明どうぞ。ですね、次の曲は君自体という曲なんですが、これはボリビアの方のですね、喧嘩祭りと言われる、そのお祭りのリズム、キングというリズムなんですけども、ちょうどこのような女性今吹いていますけども、これはですね、ボリビアという国の今年地方、今年銀山とかね、知ってる方いらっしゃるんですけど、その、地方の、民族衣装です。で、このような衣装を、着ながら普段生活されてるんですけども、年に1回この衣装を着ながら、喧嘩祭りというですね、お祭りをするんですけども、その時の勇壮なリズムに合わせてお届けするのが、ミュージックです。ついでにですね、この楽器もご紹介させていただきたいと思いますけれども、最後のガーファンクのコンドルが飛んでいくの一番初めにですね、こういうので始まる、ご存知の方いらっしゃると思いますけど、その楽器がですね、このチャランゴという楽器です。スペインの人たちがギターを弾いてアンペルに持ち込んだ時に、先生の方がそれを見て真似して作られたと言われています。昔はここにアルマジロの甲羅を使っていたんですけれども、最近ではこの木の楽器にですね、素敵な彫り物をこのような形で使っている楽器です。弦楽器の紹介として、こちら僕が手に取ってますギター、これは皆さんね見慣れた楽器でクラシックギターっていうんですけれど、クラシックももちろんフォルクローレ、いろんなジャンルをねやる楽器です。一部で見ましたけど、高いのから安いのからいろいろあります。ちっちゃい声になることもないんですけれど、給料があったら高いの買いたいなと妻に申してるんですけど、なかなか起き上がってません。それではね、ちょっと勇壮な曲ですけれど、皆さんね、立ち上がって踊ってもいいんですよ。喧嘩祭りの歌ですから、喧嘩してもいいですよ。よろしくお願いします。
息も滞在な53歳です。ありがとうございます。それではですね、7時半からのパフォーマーが始まりますんでですね、私どもはですね、7時25、6分ぐらいに切り上げると隣にいる係が申してますんであと1曲、最後の曲、一部でもやらせていただきました「中女の花咲く頃」という曲です。簡単にこの中女、一部で聴いてない方いらっしゃると思うんで、この説明をさりげなくサビートさんお願いします。決して叶わない、ちょっとこのクリスマスの季節なんですけど、叶わない恋を歌った曲ですね。中魚というのは乾燥じゃがいもなんですけれども、南米特有の食べ物です。中魚の花咲く頃、中魚の花が咲く頃にまた君と出会いたいと言うんですけれども、中魚は乾燥じゃがいもなので決して花が咲くことはない、切ない男心を歌った曲なんですけれども、そこはラテンなしですね、陽気に歌い上げますので、ぜひ皆さん手拍子と一緒に聴いていただければと思います。中魚の花咲く頃、バンドプロレス界です。
それでは皆さん最後にご褒美いただきましたので、みんなで曲を1曲尽くして、終わらせていきたいと思います。一部でもやりました「マリポーサ蝶々」という曲です。小学校中学校の音楽の教科書にもね出ていましたので、知っている方多いかと思います。手拍子と足拍子を皆さんに強要しますから、ぜひ一緒にやってください。曲を作っていきましょう。皆さんでよろしくお願いいたします。最後の曲です。ありがとうございます。マリポスタ演奏させていただきます。7時半から外ですね、パフォーマーでありますので、皆さんどうぞ、皆さん、一つの楽しいご覧の皆さん、気をつけて暖かくして来てください。ありがとうございました。ありがとうございました。